対決サクサクセス実況6回目、戦う選手は巨人の新助っ人選手ライアン・クックと対決ジャイ。能力はこのようになってますね。おそらくこのクックというのは昨シーズンのメジャーリーグでの成績をもとに作られてると思うので、まあ、球速はあるがコントロールはないっていう典型的なダメなパターンですね。今後の活躍次第ではね、このパワープロでも能力が爆上げされる選手だと思いますので注目なんですけども、ただね、今現在クック右肘の違和感を訴えて1軍登録から外れてるんですよね。ここまでそこそこにいい成績残してて、もう巨人の中継ぎクローザーでは唯一頼れる人物だったのでね、ちょっとこの離脱は痛いですが、早く戻ってきてくれることを巨人ファンとして祈ってます。まあ、今回はそんなクックと対決していくわけですが、やっぱ新たに追加されたばかりで能力は言うほど高くないということもありますので、今回も持ち込みアイテムなしという縛りプレイを守り選手を作っていこう。レッツ対決サクサクセス。ステージ11、初期能力はこんな感じ。ドロップカーブという球種がついてますね。でステージ1からいきなり宝箱がありますよ。なら取らないと。イエイエス。で選手は誰だ。あー、2017年ドラ1の桑原か。いやちょっと待てよ、会いたいんだがこっち来てくれるか。なんかステージ1から赤パネルが多いような気がするんでね、あんま組みたくないね。新たについたのは H スライダー。これはクックが投げてる球種ですね。同じものがつきました。で宝箱は野球偉人伝で特殊能力カチウン切れ丸。いやクローザーですからカチウンはあんまり必要ないですけども、切れに関してはいいですね。これはついて正解なものですから、よかったよかった。まあ、クローザーの勝ち星なんて何にも評価されないからね、勝ちがつくことはあんま好ましくはない。それよりも限られた場面で確実にセーブを決めること、それがクローザーに求められることですから、あんまいらないものではありますけども、まあ、でも決してマイナスというわけではないのでね、ついていくことによってちょっとはプラスはあるのでね。お次ステージ2、どうだ。お、ガンダーもいるね。で選手は誰だ。あれはヤングマンか。ならヤングマンに会ってなんかいろいろともらおうか。その前にガンダーに会ったアイテムが欲しいんだが、どうだ。全力で逃げていってるけど、あ、戻ってきてくれたね。でプロ入りカード、これでもう失敗はねえわけだ。オッケー、これを恐れずプレイできるっていうのはいいよ。そしてヤングマン脱三振の特殊能力、選球もういきなり3つついちゃってます。クローザーに最も必要な能力って何かって言われたら、やっぱ三振を取る能力。野球というのはバットに当たれば何かは起こるんだからね、その何かを起こささないためにも三振を取れるっていうのはクローザーに最も求められるものなので、まあそれがついてよかったですね。でお次ステージ3、ちょっとステージの構造がなかなかいやらしいステージですね。道はここしかないらしい。まあ、いや、とりあえず回復パネル踏んで、ほんで宝箱取って球速超人ね。そう、球速も必要ですよ。上原浩二みたいに球速がなくてもキレで勝負するクローザーも中にはいるけども、それはね、もう数少ないあのなんていうのかな、例ですからね。やっぱ一般的に球速あるものがクローザーをやってるので、僕もそこを求めますね。お、吹っ飛ばしカード、これでカレン対策もできた。何もビビる必要がないというね。だからこそ強い選手を作ろう。ちなみに新たな変化球がつきました。フォークボールですね。 OK、 3つ持ってます。ただ3つそれぞれの変化量は少ないから、そこ上げていかないとね。これどうしようかな。一回シャックル踏んだ方がいいかもしれない。まずは回復パネル踏んで、でシャックルやっぱ踏みます。踏んで近くにいい感じで、ああ来てくれたのはいいんだけど、ちょっとなんでここでマイナスおにぎりパネルが来るのよ。さっきもここにあったでしょ、この辺に。だからシャックルパネル踏んだのに意味ねえじゃん。戻ってきたらどんな確率やねんお前。何十パネルある中あそこに出戻るっておかしいよね。なんかあらかじめそうプログラミングされてるとしか俺は思えないんですけど、その辺皆さんどう思いますか。疑い始めてるよ。なんかちょくちょくそういうところあるよね、このゲームね。嫌な感じやね。宮国は球速3上げてくれる。それでもお前ちょっと待って、なんかクックと同じタイプ作ってねえかお前。クック以上に球速がないんだからね、もうすでにこのまんま出来上がったとしてもクソが完成するのは確定しとるぞ。最後にどれだけ能力上げられるかだ。怒り守るもいますからね。でもう一人は誰、野上か。ほんで青パネルもあるんで、ただねスタミナパネルがやたらとある。いやまあクローザーなんでね、ある程度のスタミナがあればいいんだけどね。どうしよう、一回シャックルだ。もうプロ入りカードもあって吹っ飛ばしカードもあるんだからね、ビビる必要はないよ。まずは近くのある宝箱、それから踏んで野球マンも降りてきて。降りてくんのはお前かい。来てほしいなんて一言も言ってねえだろ。
宝箱中身は請求超人で、まあこれでクックとはだいぶ請求力には差をつけれたけども、ただそれだけじゃん、お前急速ねえじゃん、あかんよこのまま出来上がったとして。怒りがいるんで怒りの方行こう。でカレンも近くに来たけどね、急速は150にもまだ到達してないぞ。どうしよう、カレンはめれねえかな、無理だね、もうこうなったら野球マンの力もないし。何この何とも言えないクソみたいな中途半端な選手、あれだけいいアイテム手に入れていい条件兼ね備えててこれ、まあプレイヤーがクソな以上出来上がる選手もクソってことやね。これから互いの選手を巨人のクローザーピッチャー起用で1年のシーズン回してですね、対決していきます。そして今回はですね、クローザーとしての対決になりますので、結果を重視して対決の勝敗を決めていきます。クローザー内容ではない結果の部分が非常に大切ですのでね、まずは僕の作った選手からこれからペナントで回していくよ。作った選手は球速もないし、コントロールもない、変化球もない、魅力はないんですよ。ただどうだろう、特殊能力だけはありますからね、このオートペナント特殊能力は大正義だよ。これがあるだけでね、なんてことない選手がとんでもない成績を残すというのは過去の対決作サクセスシリーズたくさんありました。今回ももしかしたらそれがあるのかもしれない。魅力はないが、この選手には期待はさせていただきましょう。僕の作った選手、1年のシーズン開幕じゃい。僕の選手1年のシーズン終了、成績オープン、ダダダダダン。まずここの名前は並んでないですね。防御率順でこちら並んでいるので、よければ早い段階で名前を見ることになるんじゃないでしょうかね。どうでしょうか、まずリリーフで誰が一番防御率がいいのか。いきなり来ました、畑の 1.61、 かなり優秀ですね。これ中継ぎ起用でですね。おう、中継ぎで59試合に登板し100イニングを投げてるこの数字ですからね。わーお、かなりの酷使をされてるが、その中とんでもない成績残してるね。次は宮國 2.67、 また宮國もかなりの多くのイニング投げてますね。で今村 3.35 と一気に上がったね。これで僕の選手3点台以上は確定ですよ。で次野上の 3.47、 沢村 3.97、で田口 4.10 で吉川 4.12 で僕の選手の 4.28。 はい、クソ、もうすでにわかる、お前がクソだということは皆まで確認する必要性なしっすな。あ、もうここで終えて俺の敗北って言ってもいいっすね。はい、それくらいひどい成績です。なんやねんこれ、お前喧嘩売っとんのかっちゅうレベルですけどね。こんなクローザーいてたまるか、この世のためにいてくれんな、こんなやつはね。まあ皆まで確認していきましょうよ。まず防御率という結果、ここが重視される部分で 4.28 という、もうクローザーにあるまじき防御率っていうね。中継ぎでもこんなんダメだし、こんなもん2軍に落とせっちゅう話だよ。ほんでこの選手は助っ人枠と考えてくださいよね。ということを考えればなおさらこの 4.28 という数字がクソに見えてくるでしょね。ひどいんだ。48イニングを投げての3勝5敗、まあこんな防御率ですから、多く失点に絡み、またそれが多くの敗北につながりますからね。5敗に絡んでますね。30セーブと、まあセーブ数の見栄えはいいとは思いますけども、あくまでも見栄え、中身はクソだ。ホールドポイント6個、登板48試合で奪三振36個で三振率 6.70、 フォアボール13個、四死球率 2.61、 打者193人に対し基本塁打8本で率は 1.49 と打たれまくり、被安打37で被安打率は低いですね。2割1分6厘ですからね。あ、ただ得点圏で見ていくと2割7分3厘と数字は上がり、対左も抑えてる。んで WHIP は 1.04、 なんだこれ、内容で見ていくと普通にいいクローザーじゃんね、この WHIP ですからね。一発さえ浴びなければこれね、防御率はもっと良くなっていた。まあそういう WHIP ですから、内容ですからね。まあでもそんなたられば意味ないよね、クローザーというのは。あ、まあワンシーズン戦って、ほんで出た成績が全てですからね。内容は良かったけどね、結果がダメならダメなんです。
逆に結果は良かって内容はダメだったらいいんですよ。結果良ければ全て良しの世界で、ですからね、守護神クローザーっていうのはね。だから僕の選手はもうクローザー失格です。早い段階で4月の時点でもうね、烙印を押されてたね、お前失格ってね。続いて対戦相手のクックをこれからペナントで回していくよ。まあ、クックとしたらですね、もう簡単な話ですよね。僕の選手が叩き出したクソみたいな低いハードルを超えていくだけですからね。ただクックもクックでやっぱ能力ね、現時点で見ていくと球速はあって変化球もあるかもしれないけど、制球力ここがない。ここは大きくですね、ペナントで回したら響いてくる部分ですよ。また赤戸くんね、シュート回転とかついてたり、対左を苦手にしてたり、怪我しにくさいいとかもついてますから、これが働いてね、球速の割にはポテンシャルの割にはあれれ、あのオープン戦のクックさんですか的な成績を残す可能性もありますからね。まあ、どっちに転ぶかはクック次第、今から見守っていきましょう。初対決となるライアンクック、1年のシーズン開幕試合。巨人圧倒的なリーグ優勝を果たしてますね。92勝で勝率は6割6分7、2位とのゲーム差21ゲーム差やからね、全く面白みのないセリーグとなってますよ。なんでこんだけ強いんだ、僕のクローザーではなくクックがそこにいたから、また他に要因があるのかもしれない。まあいろいろと探る前にですね、まずは対戦相手のクック、初のオートペナントでどんな成績残してきたのか見ていこう。成績オープン、ダダダダダン、どうだ。規定投球回はもちろん到達してないですね。そして菅野さん、やばめな成績残してる。でも主役あんたじゃないから注目しないよ、無視します。気になるのはクックの成績なんでね、これまた防御率順で並んでますので、よければ早い段階で出てくるでしょう。まず最初に出てくるのは野上の 1.11。 わお、それでいて81イニングも投げてますからね、これ中継ぎですよね。先発登板なくリリーフの野上、やばくない？こんな野上がいたらそらあの打線があるからね。巨人の唯一の弱点と言われてるリリーフは完全補ってるじゃないですか。で次、片木の 2.18、 これも優秀ですからね。で中川 2.81、 おー、一気に防御率上がった。何これ、1点台2点台いて3点台おらへんのか。今村の 4.07 ですね。で宮國 4.23、沢村 4.55、 田口 4.81、 クック 5.65、 こりゃひでえ。俺の成績でもクソだったの、クックはそれを下回るクソだったというね。マジかよ。やっぱりね、制球力っていかに重要かというのはこのデータを見てもらったらわかるでしょう。球速が正義な時代はもう終わってるぜ。今は制球力が求められる時代よね。まさかの5点台はちょっと衝撃ですね。まあ、もちろん先ほど見た通り、僕が求めるクローザー像というのはもう 2.5 を上回ったらそのクローザー像っていうのは崩れます。守護神にふさわしくないですから。倍ですからね、僕の選手も倍近くでしたけど、この選手に関しては倍以上ですから、やりえない防御率ですね。こんなんもうオープン戦の段階で2軍行きや、降格が決まってますね。そういうレベルですけどね。で51イニングを投げての3勝6敗、勝率は3割3分3。そらこんな防御率多くの敗北に絡むわな。でセーブが35、数は多いよ、数はね。ただ中身はクソ、もうそれは確定してるだろ。ホールドポイント8、登板57試合、こんなの57試合も使わないとダメっていうね、契約組み込まれてたんでしょうね。2軍に落とせないっていうのがね、クローザーとして使い続けるっていうのがね、いや契約社会は怖いもんだね。奪三振49個で三振率は 8.65、 フォアボール22個で四死球率は4点台、やっぱ高いですね。もうクローザーでこれっていうのはもうとね、毎回フォアボール出してる印象を受けると思いますよ。で打者247人に対して被本塁打7本で被本塁打率は1を超えてます。被安打も3割1分5と、まずバットに当てられまくってるんだね。それでいてホームラン打たれまくって、得点圏でも3割近い数字を打たれている。対左に至っては4割ですからね。左の弱さが思いっきり出てるな。
で VIP1.78 結果もクソなら内容もクソなのか、何の褒めるとこもなさすぎて逆に言うことなくなったわ。何か一つ褒めるとこがあればいいんですけどね。まあセーブ数は35ですからね、もしかしたらセリーグの最多セーブに輝いてるんじゃないか。ほらートップですねセリーグでね。ただ防御率で比較していくと石山が 0.20、 おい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 、44イニングを投げてのこの数字ですからね。失点は1しかしてないという、なんか伝説が誕生しましたね。クローザーピッチャーでこれだけ投げての防御率0点台ってセリーグだと多分浅尾以来じゃないかな。そして浅尾の時は統一球自体でボールが飛ばなかった時ですから、ほんで今はボールがよく飛ぶなんて言われててかなりの打高ですからね。その中これを叩き出した石山、今後九州に語り継がれていくだろうね。まあそれと比較してどうですかね。セーブ数では石山よりも1個上でも、結果内容の部分ではもう圧倒的に下回ってる。最多セーブこそは受賞しましたが、そのタイトルには何の価値もなく、クックのシーズンは終了と言ってもいいでしょう。これが両選手の成績です。比較していくと、まず防御率が 4.28 と 5.65、 どっちもひどいことには変わりがないけど、よりどっちの方がひどいかと言われたら、もうデータは明らかに出ていて、クックの方がひどいですよね。今回対決始める前に言いましたよね、クローザーの対決は結果を重視する、中身じゃないとね。結果を見てくれ、防御率が1以上違う以上、どっちのクローザーがいいか悪いかっていうのはもうすでに対決の決着ついているようなものやから、結果発表いきやしょう。3連勝&シリーズ5勝目いただきましたけどもね、本当はね今回の対決どっちも負けていたいのよ。だってどっちもクローザーピッチャー失格な選手ばかりなんだからね、でもどっちがいいかと2つ以上比較するのであれば、結果の部分、また内容の部分でも僕の選手はもうクックを圧倒してますからね。もう一回ペナントで回したらより大きな差が生まれるんじゃないかな。僕の選手は良くなって、クックに関しては良くなる目処っていうのが立ってないでしょ。だって基本塁打浴びまくり、被安打浴びまくり、そしてフォアボール多くて自滅するんだからね。だからまあそういった部分で見ても、今回の対決というのは完全に僕の選手が上回っていたけども、そんなのはもう最低限の対決やからね。下と下の者同士の争い、勝って嬉しい嬉しくない、全然そこに喜びないですから、いやちょっとなんか勝ったけどあんま気持ちよくなれない、そういう対決サクサクセスになりましたね。まあクックはこれからですからね、こうちょっと今怪我で2軍3軍にいる選手ですけども、良くなったら確実上に上がってきて、やっぱ頼りがいのある巨人の現在のクローザーですからね。ですからまあ勝江君よっちゃ本当能力が上がって、今後ねまた対決していく中で次はこんな感じになることはないと思いますし、なってほしくないと願ってるピーマンもいますのでね、またこのシリーズを通してクックと戦う時に今回のように勝てたら嬉しいかなと思ってますので、次回対決もお楽しみにね。ここまでご視聴いただきありがとうございました。グググググバイ、またおう。